仙台市議会の6月議会ではおよそ23億7100万円の一般会計補正予算案など25の議案が可決されました。このうち補正予算案では物価高騰対策として高齢者施設や保育所などへの食材費の助成に11億5800万円、給食センターや私立の小中学校の給食費の助成に4億1800万円などが計上されています。ところで市議会の議事堂は今年9月から解体されるため、ここでの議会は最後となりました。議会の後の平常のセレモニーでは、仙台フィルハーモニー管弦楽団が弦楽四重奏を奏でました。市政の発展にとって重要な役割を担った現議事堂の歴史に敬意を表するとともに、今後のますますの市議会の発展をお祈りし、私の挨拶といたします。議事堂では今月28日から順次本庁舎の7階と8階への移転が始まります。